寒い中パネリーナにお越しくださりありがとうございます。今日本当に寒くて、あのリハーサルでやったら全然指が動かなくて、最悪ギターを置いてこようかっていうことだったんですけど、とりあえずギターを持ってきてみました。私の着てる T シャツ可愛くないですか？あかりの、ニュー T シャツ、初めてのオリジナルロゴ T シャツ、3500円になってます。はい、ぜひ皆さんに着ていただきたい一品となっております。で、これあかりにプレゼントしたらね、すぐにあかり丸藤選手に送って、はい、丸藤選手が着てくれてるという、はい、この T シャツを買うと漏れなくあかりと私と丸藤さんとお揃いになるという、はい、素晴らしい。ぜひみんなお揃いで来ましょう。はい、今日はこんな天気ですが、何歌おうかなと思ったらやっぱり雨のち晴れかなと思って、はい、雨のち晴れを歌っていきたいと思います。雨のち晴れを紹介しましょう。クレア、さっきバレンタイン…あ、アンシュじゃないよ。プライの中森花子、タイミングが過ぎだよ。バッツ、あ、やるか、和樹もスペシャルバージョンでやった。はい、私が見えなくなるという、立ち位置が難しいですね。大丈夫でしょうか。もうちょっと歌詞で笑ってしまう。なるべく見ないように。はい、この歌には手話がついてて、選手がいつも手話をやってくれていますが、皆さんも、ぜひちょっとやってみてください。雨のち晴れ、はい、ここだけでも全然大丈夫なので、はい、では早速歌っていきたいと思います。雨のち晴れ。
はい、では引き続き羽生の街楽しんでいってください。ありがとうございました。